今度はじゃあちょっと静かな感じの一回行ってみますか。静かな感じの。はい。あ、そうです。声を音にした。静かな感じですか？ああ、もう適当に。はい。
まいっすね。なんか三拍子になってましたね。うまいっすね。さすが。難しいな全然。いやめっちゃうまいですね。